自民党の議員さんが、TikTok を制限しようみたいなことを言ってるんですよね。で、その要は中国のやってるアプリだから、それは制限した方がいいよね、みたいな。なんか情報が漏れるかもしれないし、みたいなのあるんですけど、情報漏れるでいくと、例えば僕がやってるクラッシュロワイヤルっていうゲームが、フィンランドの会社がもともと作ってるゲームなんですけど、その後ソフトバンクが買って、で、今テンセントっていう中国の会社に売ったんですよ。なので、クラッシュロワイヤルがやってる情報は全て中国に行ってますって言われたとしても、そうですよね、と。で、日本で行くと、ベヨネッタとか作ってるゲームスタジオも中国のお金入ってるんですよね。プラチナゲームスかな？で、あと、リーグオブレジェンドっていう、世界で結構有名なゲームがあるんですけど、賞金でなんか何億円みたいな。で、リーグオブレジェンドのメーカーも、中国のテンセントゲームスの社外化ですと。あと、あれ、今、割と流行っているエピックゲームスがやってるフォートナイト。で、エピックも、4割ぐらいテンセントゲームスなんですよ。なので、世界で一番大きなゲーム会社って、今中国のテンセントゲームスなんですよ。で、PUBG っていう、もともとその殺し合いをやるゲームで、フォートナイトの元になったゲームなんですけど、で、あれも、テンセントゲームスが出資してるんですよ。で、荒野行動っていう、PUBG みたいなゲームも、あれももちろん中国ですと。なので、大体ね、今ゲームって中国のお金が回ってるんですよ。で、ハリウッドで行くと、レジェンダリーっていう映画会社とか、トランスフォーマーとか作ってる。あそこ中国になりましたと。で、サンダンスプロダクション？あそこも中国になりましたと。っていう感じで、ゲームにしろ、アプリにしろ、ほぼほぼ中国だらけなんですよ。で、っていう現実を知らない人が、なんか TikTok 流行ってると。で、TikTok 流行ってるから、で、TikTok なんかなくてもいいじゃんと。だから TikTok を制限しようみたいになるんだけど、中国のメーカーだから制限するってなると、じゃあ中国のアプリを制限しようってなって、じゃあその後中国のじゃあ映画を制限しようとか、で、次はじゃあ中国良くないの次に、じゃあ多分韓国良くないとかになるんですよ。国が増えていくんですよ。良くないの国が。そうするともう LINE 禁止とかになるんですよ。っていう感じで、その要は、そのアプリが何してるか、どんな悪さをしてるかっていうので対処すべきだと思うんですよね。で、その TikTok を制限するべきだって言ってる人が、そのなんか、情報を盗まれるとか、じゃあその情報を使って、そのユーザーがコントロールされるみたいなのがあるんですけど、Facebook って、Facebook のユーザーの個人情報を使って、広告を流すことで、選挙の時の投票行動をコントロールして、そのトランプ大統領有利に働かせたっていうのは、事実として存在するんですよ。それをがイギリスのケンブリッジ・アナリティカっていう会社が、ガンガン金をはたいて、アメリカ人の Facebook ユーザーに対して、そのトランプ大統領いいよね、ヒラリー良くないよねっていう広告を打ちまくって、で、トランプ大統領を勝たせたっていうのは、これは事実です。要は、TikTok はまだ何やったかわかんないですよ。でも、その、見てるユーザーに悪さをするっていう実績でいくと、もう Facebook はやってますと。なので、実績で言うんだったら、僕、Facebook を閉鎖すべきだと思う。閉鎖か、日本から規制するべきだと思うんですよ。で、まあ、何が言いたいかというと、タイトルに戻るんですけど、そもそも結局、中国って Twitter 使えません、Facebook 使えませんみたいな形で、独自のその WeChat だったりとか、独自のその中国のアプリの会社だったりがうまくいくようにしたんですよ。で、日本の場合、ニコニコ動画っていう動画サイトがあったんですけど、そのアメリカが世界中から集めたお金でやってる YouTube というのには勝てませんでしたと。っていう感じで、その自社の産業としての IT 産業を残すっていうのは、壁を作ると結構うまくいくんですよ。なので中国はそのゴールデン、グレートファイアウォールっていうので、その世界中からアクセスっていうのが、世界に対してアクセスができないようにしたおかげで、中国人はこのサイト見れませんと。でも似たようなサイト中国語で中国の会社がやってんのからこれ使ってねっていうので、中国の会社がうまく残るっていうのをやったんですよ。で、その WeChat だったりとか、まあ、日本で行くと、生放送系のやつで、なんだっけ？名前した。10？ 点なんとか、数字のやつとか、ミルダムだったりとか、っていう感じで、割とその、まあ、ビリビリとか、その中国系のサイトで日本に進出してる会社ってちょこちょこあるんですよ。
っていう感じで、要はその、中国で成功して、17! ごめんなさい、それです。要は中国で成功して、ある程度お金ができて、で、それが今度日本に攻めてくるっていうので、日本のある程度のマーケットを取ろうっていうのをやってるんですよ。で、その、ミルダムだと、格ゲーの梅原さんとかが、確かゲームやってると思うんですけど、要は日本のメーカーってそんなにお金がないので、梅原さんにお金渡すことはできないんですけど、でも、そのミルダムはあの中国のお金があるから、梅原さんに大金渡してやってもらうみたいなのができると。っていう形で、その、まあ、梅原さんは日本の人ですけど、その、梅原さんはお金がもらえて、で、梅原さんは日本に納税して、日本の政府も良かったねとなると。っていう感じになるんですけど、それの元は中国のお金なんですよ。っていう感じで、その、じゃあ、自社の産業っていうのをちゃんと押さえとくと、他国に対しても侵略しやすくなるんですよね。なので、その日本もじゃあニコニコ動画っていうのを育てて、じゃあ YouTube っていうのをブロックしといて、ニコニコ動画がめちゃくちゃでかくなったら、じゃあ他の国攻めるっていうのもできたかもしれないですよ。あ、17台湾なの？じゃあ、まあいいや、台湾ですと。っていう感じで、その要は他の国に対して攻めるっていうのって、自社が自分の国でうまくできて利益が上がってないと攻められないんですよね。で、その、ね、日本初のじゃあ、ミクシーだったりとか、グリーだったりとかって、結局そのコミュニケーションツールとしてはほとんどうまくいかなくて、ゲーム会社になっちゃったじゃないですか。で、今コミュニケーションツールで日本人が使ってるのって、Twitter とか Facebook とか、アメリカの会社のサービスなんですよね。あと LINE とか、まあ、本社は、韓国にあったりとか。っていう感じで、そのコミュニケーションって、割とその今、ネット上でうまくいってる会社って、割と時価総額高いんですけど、コミュニケーションを売りにする会社っていうのは、ほぼほぼ日本壊滅したんですよ。まあ、ニコニコ動画一応残ってますけど、っていう感じでも、要は LINE 使えば韓国にお金払うことになるし、Facebook とか Twitter 使えばアメリカにお金払うことになるしっていうのと、で、あとまあ、Google とか、Google の Android とか、Apple の、iOS とか皆さん使ってると思うんですけど、その、スマホでアプリを買うと、30% は Apple に払ったり、30% は Google に払ったりっていうので、スマホで使うお金の3割はもうアメリカに行くんですよ。その、日本って消費税 10% になった時になんか10% 高えよとか、8から10に上がるので、なんか 2% 増えるのはいかがなものかとかいろいろ騒いでるんですけど、3割アメリカに払ってるんですよ。なので、それを言うんだったら、もうちょっと他に制限した方がいいのあるんじゃないですかみたいなのがあったりするので、なので、その、ブロッキングをすることで日本の産業を守るというのは、選択肢としては、ありな可能性があるんですよ。なので、それはちゃんと議論した方がいいかなとは思ったんですけど、なかなかその議論になる前に日本では良くないよねということになってしまいましたね。